息子にまた作ってと言われるよだれが止まらん照り焼きサバ。僕は100日間のワンオペ父ちゃん。うまい。息子にまた作ってと言われるよだれが止まらんサバのトンテキ。僕は家族6人双子の父ちゃん。あれ最高。息子にまた作ってと言われるお店レベルにこだわったサバの塩焼き。僕は家族6人双子の父ちゃん。うまいなこれ。